キッカーは20番の大竹です。ちょっとファーサイドに一塊できてチェキベックが突っ込んでいきます。かわしてファーサイド中、そのチェキベック決めました。先制長崎、こぼれ球も押し込みました。まずは課題だった得点、先手を取ったのはビファーレン長崎です。コーナーからの石田さん、こぼれ球によく反応しましたね。そうですね、ここで愛媛の選手は体を預けてるんですけど、よく競り勝ってチェキックベック、こぼれ球をダイレクトでシュートですよね。ちょっと何人かの選手に当たって、まあ、跳ね返りがあったでしょうけれども、落ち着いてゴールに流し込みました。このゴールをダイレクトでシュートを打ったところが、はい、チェキックベックの勝ちですね、得点に。